Ja. Ah.乗ったっけよ。あ、乗らん。よいしょ。ちょっと待って、早すぎるわ。いや、でかくて食えへんやろ。奥がふざけんな。
いてていてて。あ、でも全然触らせてる。痛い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 、めっちゃ痛いやん。怖い。お前がフェイト買ってるから。目ん玉つつかれる。これで力。すごいなんかその独特な色やな、カラスって。おお、下手。いや、今の折れちゃうで。なんか紫がかった黒なんかすごい。謎の。血出んぞ、おろさな。あれただそのくちばし拭いてるだけじゃん。いや、じゃあ明らか噛んでる。噛んでたパッチン言うてるもん。いや、でも前ほど痛くないかも今。俺も内出血したもん。つい回れて。いや、俺も穴開いたけど、なんか前はもっとこう痛みを与える一撃やった。何今の。いや、これまだ優しい。前もっと痛かった。みきちゃんです。最後まで見てくれてありがとうやで。もしよかったらグッドボタン押しといてや。チャンネル登録もお願いします。あとコメントも大歓迎やで。ほなのー。